ですが何か嫌な予感が何か感じたのかシャークな気配にサイコパワーが抑え込まれたまずい逃何なんだあっ貴様ら何者がどういうことか状況を確かめようネズミが袋に入ったようだ 伝説によると今から1800年前人類滅亡を目論み全てを無に帰そうとした魔人オロチとその手先八血種三種の神器と呼ばれる草薙八坂に八田の一族によって封印された三種の神器は三族の末裔に分けられ今も守られている。 <laughs> どうじゃまいったかアテナ何かわかったかこの人たち本体の意識は眠ってるらしくてつながれないんです黒い彫刻も見えました意識はそこに封印されてるんだと思います 僕が鍵じゃな。何とかしてサイコパワーを貯めるのじゃ <laughs> ケース手伝え時間を稼ぐぞはい師匠 <laughs> 何も壊ないでこの俺がアテナを守ってるから <laughs> あっ この部屋の何かが気の力を阻んでおる。じゃが、お前は集中して力を貯めろ。ここはわしらがしのぐ。 どうしたんだベニマルは何も覚えてないのかうん,うんうん国章の力は予想以上にヤバいな <noise> おい色男髪が乱れてんぞ <noise> <noise> 髪が乱れてるってあイケメンが台無しだぜ <noise> 乱れ髪もイケてるさすが俺大丈夫みたいだそれにしてもなんだこの部屋こんな安っぽい控室あるかよソファーも酒もない主催者は何考えてんだオーマイガッドまくあ、もしかして監禁されてるの、はあ、やっと気がついたか 誰の仕業だ出てこいおいこらこんな美しい俺様を閉じ込めるなんて根性叩き直してやるバカなことほざいてる暇があったらさっさと出口を探せ <laughs> こんな檻で俺を閉じ込められるわけないだろ一発でぶっ壊してやる来イ <laughs> <laughs> バ,バカ野郎お前が暴れラせいで何かが反応したぞ俺のせいかよその話は後だ上に逃げよう行ウ大門頼むぞ オいつらをギースのところへ送ろう国衝の影響を受けた人間は一人残らず理性を失い凶暴化して死ぬまで戦い続けることになるってわけかアンデーアあってなこのは